無音でくしゃみをしてください。いけんのよ、無音でくしゃみしたら。なんでですか？目ん玉飛び出るんよ。ちょちょ、はい、じゃチャレンジしていきましょう、今日も、はい、全く限界来てないんで、限界今到達させてほしいな。このティッシュで小よりを作って無音でくしゃみをしてください。いけんのよ、無音でくしゃみしたら。なんでですか？目ん玉飛び出るんよ。ほんまそうなんよ。さあ、無音でプロじゃくけどな俺。しゃみができるでしょうか？音出るに決まっとるやろ。バカにしとった。この番組はですね、限界たくみんということで、なんかちょっとでも誰がこのためにチャレンジしようって思うんだ。チャレンジしたいと思えるようなそんな動画を作りたいと思ってチャレンジしております。はい、チャンネル登録ぜひよろしくお願いします。See you.